やはり世界選手権などをいくら経験してましても非常に難しい舞台ですので、はい、とにかく自分を見つめて、落ち着いてやってほしいと思います。はあ、さあ頑張ってほしい奥野選手ですが、まず最初の演技はギリシャのクリスティーナ・タラシニドグです。予選を6位で通過。この今日のソロの決勝ですが、予選の時のフィギュアの得点を持ち点にしまして、今日の決勝ルーティン、自由演技の得点と合わせて順位を争います。ギリシャのタラシニドグです。フィギュアの持ち点は 85.884 です。22歳の選手です。彼女の演技はですね、はい、今のところでも分かりますようにすごく足が長くて、手が長い選手ですので、それを生かした演技が特徴ですね。本当にこう綺麗な演技をしますね。はい、彼女は以前は EUN の、はい、選手でして、ご結婚なさってギリシャで今回は出場なさってるんですけれども、そうですね、おととしまではソビエト選手として活躍していました。ソビエト選手権でも3回の優勝をしています。おととしの8月にご主人と共にギリシャ国籍を取りまして、このオリンピックがギリシャ人として初めての大会、ソウルオリンピックのソロでは7位でした。バルセロナでもう一つ順位を上げたいギリシャのタラシニドグです。なかなかこの辺も表情たっぷりですね。そうですね、こういうところで肩とか胸とかまで使った手の動きというのは素晴らしいですね。表現力もありますし、スローの曲に乗せて表現力を十分に出しています。ギリシャのクリスティーナ・タラシニドグ。今日出場の選手はギリシャのタラシニドウ、フランスのカプロ、オランダボス、イギリスシャクロック、EUN 旧ソビエトのセダコワ、そして日本の奥野選手が6番目、その後アメリカのクリステン・バブス・プラーグ、最後8人目がカナダのシルビー・フレセットという演技順になっています。最初の演技者、ギリシャのタラシニドウです。では足が激しく動いているわけですね。はい、立ち泳ぎを時として演技しているんですけれども、もう少し高が上がったりだとか、わざと低く水面低くで立ち泳ぎをしたりですとか、いろんな強弱をつけるともっと素晴らしいんですけれども、こういう足の動作はすごくいいですね。はい。あると審判に対しても高く上がったなというふうに評価されます。はい、ソロの演技時間は3分30秒です。表現力をたっぷりと演技を行いましたギリシャのクリスティーナ・タラシニドグ。なかなかいい演技でしたね。そうですね、やはり、ベテランの選手ですし、すごく、よく考えた演技をしているようですね。はい、この辺の一つ一つの演技はどうですか？先ほどちょっと足が反りすぎて、倒立がまっすぐでなかった部分があったんですけれども、はい、そうですね、こういうような右足の動きはいいですね。この左足の回し方も綺麗ですし、この辺がちょっと面白いですね。そうですね、日本選手とは逆回りと言いまして、彼女たちは、右肩を後ろにして回る、はい、スピンをしますので、なるほど、ちょっと全く同じ難易度なんですけれども、私の目から見ますとすごく奇妙に見えますが、はい、そうですか、はい、演技を終わりましたギリシャのクリスティーナ・タラシニドグです。
予選のフィギュアの持ち点が 85.884 で7位につけています。そして今日の決勝ルーティーン、自由演技の得点の合計で順位を争います。得点を待ちます。タラシニドウ、プールサイドには7人の審判がおります。7人の得点の上下をカットしまして、残りの5人の平均、それを10倍、アーティスティクニカルメリットはその6割、そしてアーティスティックインプレッションが4割の得点配分になります。100点満点で何点が出ますか。予選の時には93点台でした。さあテクニカルメリットです。 9.2 から9.6 まで、ああなかなかいいですね。そうですね、はい、得点が 56.28、 そしてアーティスティックインプレッションはどうでしょうか。 9.2 か、あ高いですね。 38.08、 トータルで 94.36、 フィギュアの得点と合わせて 180.244 という得点。